2038年11月。あの後か。何ヶ月後とかかな？多分。はい。トップクラスの家事アンドロイドですよ。レシピの種類はなんと1万。ほら、ゾーイ、行くわよ。売ってるんだ、アンドロイドを。こんにちは、どうも。多分あの真ん中に立って、こう立って商品みたいに、商品みたいにというか商品として売ってる。48ヶ月間無利子の7999ドルか。いやでも2年間の保証付きです。そうだよね、コミュニケーション取っていろんなことやってもらえるんだもんね。あ、まあ安いか、じゃあそう思えばな。でももう何、家電みたいには思えないよね。一緒に暮らしてたらさ、商品としてだとこう並んでるだけで違和感あるもんね。いかがです？あ、どうも。整備にちょっとばかり手こずりましたけどね。かなりひどい状態でしたよ。これ無理。何があったんですか？ああ、修理してたの。修理に出した。ただの事故さ。ああ、なるほど。嘘くせ。ともかくもう新品同然ですよ。ただリセットしたのでメモリがすべて消去されました。大丈夫ですか？問題ない。よかった。名前はどうします？娘がつけた。X400、名前の登録を。カーラ。私はカーラ。カーラ。次の私はカーラです。うん、近未来っていう感じだったね。なんか現代の技術でも実現はできそうだけど、してないものがあったりとか、でも今と変わらないものがあったりとか、そういう感じはしましたね。まあでもこうやって当たり前にアンドロイドがいて人間たちと仲良く暮らしてるんだ。そろそろ帰ります。ん？ベリーにペイント店に行く。お買い物か？お、介護してるんだね。うわーすごいな。全然わかんないね、こうアンドロイドか人間かみたいな。おお、すり抜けと。ベリーニペイント店で注文847を受け取る。了解。お、走ってったね。あ、ジョギングに付き合ってんのか。どうも。ああ、ベビーシッターさんアンドロイド。うん。19キロ走りました。ゴールまであと8キロです。頑張って。ああ、付き合うのも大変だね。おー、街だ。
これも見れる？あ、工事もアンドロイドがやってるんだ。で、一応人間が監督はしてる。ああ、本当に溶け込んでる。と、信号が青になるのを待つ。はい、私はね、交通ルールを守れるアンドロイドでございます。私は誰、名前なんだ？アンドロイズ・ルイン・アワー・カントリー。アンドロイドが私たちに破滅をもたらす。敵だ？合ってる？はい、渡りましょう。いや、すごいね。ホットドッグ一つ。アンドロイドってご飯食べるのかな？食べない。どうなんだろう。あっちがベリーニペイント。いやー、寄り道したくなっちゃうね、こう綺麗だと。わー、本当に旅行してるみたい。誰かと飲めてる。あ、あれかな、職を失ってんのか、アンドロイドも普及で。なんか AI とかね、アンドロイドみたいなのが普及すると、こう、人間はむしろ働かなくて良くなるっていう話も聞くけどね。この世界では、アンドロイドの普及によって、失業率は上がってるんだ。悪魔に決して惑わされぬように。悪魔め、私に一体何の用だ。いや、すいません。正体は知っているぞ。はい。全てお見通しだ。はい。貴様は邪悪な者どもを呼び寄せる存在。貴様がデトロイトを崩壊へと導くことになるだろう。はい。同胞たちよ、その点我らが生み出した罪に背を向ける。でも本当にそういう物語になったりすんのかな。このあの変異体変異しちゃってた、ダニエル君だっけ。ああいうことが本当にあるとね、やばいよね。ターミネーターの世界だ。スカイネットが暴走して、あの世界のね、大変な世界になってしまった未来を、こう、変えるために過去に送り込むっていう話だからね。なんだこれ、綺麗。めっちゃ可愛い、このお店。なにこれ。おお、すげえすげえ。なにこれ、B 入ってなくない？なにこれ。は？めちゃくちゃ可愛いんだが。おお。どうも、こんにちは。接続。ID 認証完了。はい。オーダーナンバー847、$63.99 です。お支払いの手続きを。結構高い。ああ、払います。支払いを承認。払えた。手続きを完了しました。完了した。はい、手に取る。本当に普通に絵の具なの？すげえ。バスに乗って帰宅する。ああ、なるほど。はいはいはい、わかりました。じゃあね、どうも。くそ。よっ。オッケー。本当に絵の具をこういう風に売ってるってこと？おしゃれかよ。1909年からもう100年以上やってるお店だ。R1 でカメラの角度を変える。オッケー。で、向こうロータリーっぽかったよね。よし、こっちも気になるんだな。はい。知ってた。どうも。ごめんなさい、僕ね、現金持ってないんですよ。頭でこう、ピコピカってやって払うことしかできないんですけど、いけます？無理ですね。はい。これは、映画のポスターかな？かっこいい！でもなんかこう、バトルもの、SF ものが多そうかね。じゃあ、バス停に向かいましょう。バス停、この辺なんかロータリーっぽかったよね。バス停これかな？
ん？荷物持ってって。アンドロイドテンポラリーパーキング。アンドロイドのパーキング。あれ、さっきのデモ言ったらやばいんじゃん。行ってみる。やるべき時は。どうも。求めるものは。今話題の中心、アンドロイドでございます。おい、どこに行くつもりだ。いや、うん、違うんです。面白い。いや違うんです。お前らアンドロイド様のお出ましだぞ。おお。ええ、こいつ見てみなよ。仕事場で住めるくせに立てないんだって。エルワン無抵抗のアンドロイドをさ、そうやって頑張れ。立て。よっ。逃げる気か。たっぷり痛みつけてやら。ほら、やっちまえ。やりな。おい、こら、もうやめろ。話してやれ。いいから邪魔しないでくれよ。傷つけたら罰金食らうぞ。仕事を奪われてから後悔するなよ。そうだな。ほら、もう行け。かわいそう。作ったのは人間じゃんね。作った人に文句言いなよ。まったく。絵の具運んどるだけなの。はい、集まします。おお、かっこいい。あ、アンドロイド用か。はい。立ってても疲れないかな。何で動いてる。スペースが違うのね。あ、そういうことか。ご飯とか食べないのか。なんか一緒に暮らしたりとかさしてたらさ、こう喜びも受け取ってほしくなっちゃうよね。なんかね、なんか一生懸命働いてくれたから美味しいもん食べなみたいなさ、そういうのはやっぱないのかな。色あふれる世界。なんかポイント稼いだ。あー、やっぱりここも選択肢はあるんだね。あったか。あ、嫌がらせを受けない。あー、避けていくこともできたんだね。俺積極的に行ったもんね。なるほど、すまなかったな。マーカス、俺のせいで怒られちまった。あ、さっきのカーラだっけ。この辺は結構低所得者層の住むエリアなのかな。でもアンドロイド買ったり修理したりできるんだね。本当に身近なんだな。なんだろう、自分だったらね、なんか興味あるから欲しいけど、家事とか自分で頑張ればできるしな、高いしなとか、なんか結構思っちゃったりもするけど。トットについていく。ほら来い。必須なのかな。つかこの服可愛くね。この服可愛くない。おしゃれか。はい、すいません。トット、お前がいなかったせいで家は荒れ放題だ。お前が壊したんだろ。とりあえず家事と洗濯と料理と、それから…たかあのクソガキどこに来やがったんだ。アリス、アリス。ああ、そこにいたか。こいつはアリス、面倒を見てやれ。アリスよろしく。宿題とか風呂とかそんなとこだ。いいな。はい、トット。1階を片付けたら2階を頼む。 OK。アリス、よろしくね。カーラだったよね。長押し。ああ、やる。うん、待って。
急ぎの作業はゴミを集める。で、任意の作業もある。これゴミを集めるの後はあれかな？ゴミ捨て場に捨てるとかかな？多分ね。オッケー、わかった。じゃあゴミを集めよう。ん？何何何何？あ、手に取る。ゴミをまとめる。キッチンを片付ける。カウンターを片付ける。はい。これか。はい。たぶん、何が欲しいんだ？これなんか、捨てて大丈夫なものとかの判断もちゃんと自分で正確にできるんだね。ああ、いいぞ。手に入る。いや、買い食いばっかだな。子供に良くないぞ、トッド。栄養バランスとかちゃんと考えてます？で、リビングのテーブル。わかった。棚。俺だってちゃんと片付けよ、こういう瓶とか、缶とか。はあ、うちにもカーラ来てほしいな。これで急ぎのやつは片付けたから、あ、そっか、ゴミ捨て場に持ってかなきゃ。ゴミ袋を外に出す。はい。ん？なんだろうあれ。まあ、いや、ちょっと今、手空いてないから。はいはいはい、こっち。ああ、そうだ。で、はい。いいね。分別とかないの？あ、仕事。急ぎの作業もう一個なんだろう。バスを見るって出た。ああ、乗った。ん？特に何もない。後ろで手組んでたんだか。可愛いかよ。よし。もう一個急ぎの要件ってなんだろうね。なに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 、トッドに報告。あ、なるほど。トッド、ゴミ捨てたよ。トッド？トッドに報告。1階は終わりました。2階に行きます。やることやって俺のことをほっといてくれ。はい。はーい。すいません。後ろで手を組むの癖なんだね、この子。さっきのさ、玄関横のあれなんだったんだろう。はい。多分、請求書かな。請求書溜まってますよ、みたいな。2階を掃除する。ちょい。てか、ちょっと、やばい声出てるけど。大丈夫？いやー、こういう没入感が僕は本当に好きなんですよね。あ、やべ、任意の作業、一階の任意の作業やってる。はぁー！おー！こういうのめっちゃ悔しい！そう、あー、そうなっちゃいます？わかりました。もう任意の作業先にやろうじゃ。浴室の掃除。コンプリートさせてくれよ。気持ち悪いだろ、なんかこう、すっきりしないじゃん。浴室じゃねえな、これ。アリスの部屋だ。アリスの部屋はちょっと後でやるから、待ってて。浴室こっちだ。浴室を片そう。ボトルを片付ける。はい。はい。で、洗濯物を。カゴに入れるぐらい自分でやんなさいよ、人間ども。床をモップがけ。モップが、今鏡に映ってたな。あ、これか。ん？はいはい。うつ、こうか。ああおぉ、おぉ、おいおいおい。おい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 。はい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 。いいね。あれ、ちょっと待って。こう。はい、綺麗になりました。くそー、一回もこれ全部やりたかったなー。え？トットの部屋とアリスの部屋を片付けいいでしょう。まず、ベッドメイキングしましょう。ベッドメイキングぐらいはね、
自分でできるように仕込んでおきたいですね。後でやっとこう。と、部屋を換気する。オッケー。ほっ。気持ちいい。役に立ちそうな会話またはアクションをアンロックした。おお。もうアリスの部屋に用はないかな。え、これ見てもいいのかな。見てもいい。鍵がかかってる。こういうのはね、女の子のこういうのはあんま見ないようにしましょう。はい。次、トットの部屋行きまーす。ここだっけ？ここかな？トットの部屋を片付ける。汚ねえな、まったく。はあ、世話の焼けるご主人だこと。お、アリス、ベッドメイク覚える？はい、こうも果たします。ああ、よく飲むな、トット。ダメなんだよ、酒瓶こうやって置いとくとさ。お、まだあると思って手に取ったら空だから。傷つく。やりがいがあるね、この部屋は。え、なにこれ？かわいい。絵本？レコードか。オールスポーツ。へぇー。おまけ要素だね、これはきっと。命の値段。ああ、自動運転か。火星でエンジョイ。はい、ちょっとこういうのは読んでいくと多分すごい時間がかかっちゃうんで、空いた時間にこっそり読みたいと思います。多分内容にはそんなに深く関わってこないと思うんでね。ん？あれ？あ、薬。抗うつ剤。おお、銃もある。後でこれ使って、あのおっさんにいじめられたらやり返そうな。こんなところかな。まだ全然あるわ。これだ。ギター。ちょっとはギターが好き。で、換気して。はい。気持ちいい。なにこれ。左手になんか持ってる。ん？服着せてんのか、これ。かわいいっちゃかわいいな。ここにも請求書っぽいものが。何気になる、俺にも見せてよ。俺にも見せてよ。テレビ。あ、粘力、粘力でできるんだ。バスケットボール。今夜デトロイトのサイバーライフアリーナで。ギアーズがデンバーとの大事な一戦を控える中、現在も引き続きアンドロイド選手の参加を認める会議。アンドロイドがスポーツに参戦するかどうか。どう？え、練習してやっぱ上手くなるとかあるんだよね、きっとね。あ、アニメやってる。動くね。いいアニメだ。はい、次。ニュース。失業率 37%。 それは怒るわな。お、え？実写だ。すごい。へえ。ウォーレン大統領がサイバーライフ新工場の関係に出席しました。式典では大統領がアメリカ経済に、はい、ね、いつまでもサボってととととに怒られるから。アリスのとこ行こう。あれ、この服、イルカ？これを、あ、イルカじゃねえや、全然。あ、
あ、ちょ、でもあの服と飾ってんのは一緒だ。多分応援してるチームのロゴかな。アイスホッケーか。多分ね。はい。アーリース。よ、おい、撃つぞ。はい。トイレも掃除します。私っても働き者だわ。そろそろ一回もやんじゃねえ。一回やりたいな。はい。怖いの。怖くないよ。仲良くしよう。は、アリス・イン・ワンダラ。そうよね。タメ口か敬語かってのはどういうラインで話してんだろうね。年齢、見た目？あなたのことを教えてくれれば面倒も見やすくなるわ。名前、あなたが名前をつけてくれたの？カーラ、いい名前。何からつけたの？教えてくれないんだね。好み聞いてみようか。好きなものは？好きな遊びとか場所とか食べ物とか。おう、仲良くなれた。私に教えてくれない？母親は聞かない方がいいな。聞いてもいい？聞いちゃう？お母さんはどこ？もうすぐ帰ってくる？やっぱ嫌だったね。ごめんごめん。あ、なんかくれた。え、なんかくれたぞ。カニ？おお。え、開けていいの？あ、お母さんのことがあるのかな。ごめんね、嫌なこと聞いてしもうたな。いや、先にこれをちょっと開ける。でもこれ聞いたおかげで開けられたのかな。聞いてよかったのかもしれないね。四つ葉のクローバー、宝物かな。家族写真だ。お母さんもいるね。お父さんもまだこの頃はひょっとしたら優しくてとかなのかな。思い出。ん？怪我してない？泣いてる。これ誰だろう？お父さんとアリスか。手つないでる。うん。え？これ見ようによってはお母さんを叩いてるようにも見えるんだがな。え？え？あ、違う！アンドロイドを壊したんだ。またそうなるのが怖いんだ、アリスは。で、教えてくれたわけか。最悪かよ、あの親父。助けたいな。助けたいのは、俺ね、カーラでとかじゃなくてさ、カーラを助けたい。いやー、嫌なことあって大変なのかもしれないけどさ。何してる？遊んでるの。遊んでる？こう思ってんだろう。親父はクズだって。ん？仕事もねえ、会社もねえ、負け犬だってな。俺だってこれでも努力はしてんだよ。でもどんなに努力してもいつだって誰かが邪魔すんねえ。
さあいい、憎いんだろう。何してんだよトット。ごめんよアリス、許してくれ。お前の宝物だろ。父さんもお前を愛してる、分かってるだろ。悲しいんだな。どう思ってるんだろうカーラは。はい、ということで、ずいぶん長く夢中になってプレイしてたらこんな時間になっておった。これは2回に分けているかもしれません。はい、ということでね、デトロイト想像以上に面白いゲームですね。俺の実況いるっていうぐらい、きちんと物語が進んでいくから、俺の実況邪魔だなと思った人は、ぜひ、自分でプレイしてみてください。実況付きでも楽しめてるよという方はまた次を更新配信をお楽しみに。ということで、またお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。